はい、どうもこんにちは。じゃあ今日はみんな日本語レッスン15を参考にしながら練習していこうと思います。今日のゴールはテフォームもいいですか。この練習シートは明日からダウンロードできるので使ってみてください。 Example であるパーソン A and B I'm a reader パーソンです。ここでタバコを吸ってもいいですか。パーソン B です。 A 吸ってもいいですよ。 or パーソン B すみません、ちょっと。 By using this vocabulary table, please try to make sentences, say the sentences around immediately. I'm gonna show you how to do it. じゃあ、example ね、パーソン S です。ここ、タバコ吸います。 OK。 テフォームもいいですか、ね、テフォームもいいですか。パーソン A ね、ここタバコ吸います。テフォームもいいですか。じゃあ A です。ここでタバコを吸ってもいいですか。ここでタバコを吸ってもいいですか。パーソン B ね、 A 吸います、テフォームもいいですよ。 A 吸います、テフォームもいいですよ。パーソン B です。 A 吸ってもいいですよ。A 吸ってもいいですよ。じゃあクエスチョン1ね、パーソン A です。この場所を野球練習します。テフォームね、もういいですか。この場所を野球練習します。テフォームもいいですか。じゃあ S です。この場所で野球の練習をしてもいいですか。この場所で野球の練習をしてもいいですか。パーソン B ね、 A します、テフォームもいいですよ。 A します、テフォームもいいですよ。 B です。 A してもいいですよ。 A してもいいですよ。じゃあクエスチョン2ね、パーソン A です。会議室ご飯食べます、テフォームもいいですか。会議室ご飯食べます、テフォームもいいですか。じゃあ A です。会議室でご飯を食べてもいいですか。会議室でご飯を食べてもいいですか。パーソン B ね、 A 食べます、テフォームもいいですよ。 A 食べます、テフォームもいいですよ。 B です。 A食べてもいいですよ。 A 食べてもいいですよ。じゃあクエスチョン3ね、パーソン S です。この公園ね、プレイスで、プレイスでスケボーをね乗ります。リクワイズにパーティングね、スケボーに、スケボーに乗ります。テフォームもいいですか。乗ります、テフォームもいいですか。じゃあパーソン A ね、この公園スケボー乗ります。 A です。この公園でスケボーに乗ってもいいですか。この公園でスケボーに乗ってもいいですか。じゃあパーソン B ね、 A 乗ります、テフォームもいいですよ。 A 乗ります、テフォームもいいですよ。 B です。 A 乗ってもいいですよ。 A 乗ってもいいですよ。じゃあクエスチョン4ね、パーソン S、エアコン温度上げます、テフォームもいいですか。エアコン温度上げます、テフォームもいいですか。 A です。エアコンの温度を上げてもいいですか。エアコンの温度を上げてもいいですか。パーソン B ね、 A 上げます、テフォームもいいですよ。 A 上げます、テフォームもいいですよ。 B です。 A上げてもいいですよ。 A 上げてもいいですよ。これで今回のスピーキングの練習は終わりです。で次は4番目のステップとしてライティングの練習もあるので挑戦してみてください。じゃあありがとうございました。